ヒントなし？ヒントなしか。マジか、放っておけねえな。リンダさんもリンダさんで。これ、マジで何の手がかりもないな。とりあえず動物動物集めてたらいいかな。そういえば最初の方に出てきたあのオカマ補佐官カマー先生、あの人がこのオズポートのホテルで待ってるみたいなこと言ってたので、ちょっと恐ろしいけど訪ねてみましょうか。いたいたいた、これか。はい、うわ、まずいことになったわね。ん？このままじゃ私もあなたもお先真っ暗よね。なになに？でも大丈夫、手は打ったわ。え？私の方でも情報を集めているし、そろそろ連邦本部からも何らかの答えが返ってくる頃よ。ん？この人は何について言ってるの？そのリンダさんが脱走したっていうことについて。あなたの方にも必ず連絡するから、それまでの辛抱よ。けー？いや、何についての話？わかんねえ。まあいいや。ん？来た来た来た。ふぅ、何にもすることがなかったので適当に動物集めてました。誰から？リンダかな？やっぱ探してみたいな。あ、隊長か。俺だ。はい。リンダらしい女をドギファのホテルで見たと連絡が入った。ドギファ、シナリオ A では行けなかったやつですね。ドギファのホテル。未確認の情報だが、とりあえず急いで当たってみて。はいはいはい。分かってると思うが、ドギファは南エリアだ。うん。オズポートから便が出ている。はあ。それにしてもドギファなんぞにリンダ何の用があるんだ。用もなく、用もなく行ったんじゃない？以上だ。はい。はあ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 、南エリアね。そう、このシナリオ B だったら、西エリアが行けなくなってるんですよね。閉鎖中ってなってて。よし、じゃあドギファ行きますか。よし、じゃあドギファ行ってきましょう。これ、リンダさんに会ったら、なんか揉めちゃうかな。サチコさんと行動してるから。さて、初の南エリア、ドギファやってきましたけど、ここにリンダさんがいると聞いたんですが、リンダさん、なんかすげえな。DGF。これは、猟犬の格闘場みたいなやつ、闘技場みたいなやつなのかな。とりあえず、バーがあるので、ここで情報集めてもしますか。リンダさんらしき人、見ませんでしたでしょうか。武器なら、ヒョウサーベルかワニムチ、そんで防御周りをハマグリかマイマイで固めりゃ、この辺じゃ威張っても許されるね。そういうのが強いんだ。情報ないな。こっち側行ける？あ、行けないか。でもこの人はお酒売ってるだけだよな。うん。ここじゃないか。じゃあ、こう、宿屋行ってみましょうか。宿屋。リンダさんらしき人物を探しているんですが、知らないですか？剣よ、今のリンダ、あれじゃ、ジャジャウマというより狂犬だぜ。ほう。お前、同僚のこんな姿を見ても、あいつと結婚するつもりか？ちょ、サチコさんいるしな。そうか、とりあえず体を鍛え直した方がいいと忠告しといてやるよ。荒くれ者になってんのかな？てか、ああいう風に言ってたってことは、やっぱりここにリンダさんがいるっていうことでしょうか。この人はリンダさんじゃないよな。髪の色違うもんな。西エリアはひどいありさまらしいね。とにかく全部腐ってるんだって。動いてるものは一つもなし。グリーン製薬の工場の研究用の細菌溶媒タンクが破裂したらしいの。原因はわからないそうだけどね。それヒュームが飛び込んだんじゃない？ G ファクトリーで。どこだ？あなた何か知らない？リンダって子はすごい力だね。大の男2人を次々に片手でポイ、3メートルが飛んでるの。やばいな。投げられた男も予想してない展開に豚の蝶詰めとイノシシハムを間違えて食べたようなパニックさ。へえ。で、その感じのリンダさんはどこよ？刀剣場で戦ってるとか？リンダさんが。そういうこと？怪しいな、この、なんか、エッチな施設に、あ、びっくりした。色合いが近いからリンダさんかと思った。リンダさんどこよ？君。ジェドバの野郎のカードにはきっと何か細工があるに違いないよ。じゃないとあんなに勝てるわけないね。カード？ここカードバトルしてんの？大万家住居。ん？どうした？ねえ、ケン。はい。今の人はいい人？それとも悪い人？いや、わかんねえ。わかんねえ。悪い人。
いい人と悪い人の区別が即座にできちゃうなんて、はい、尊敬しちゃうわ。でしょう。そりゃあもう何も一発でわかるわ。あいつ悪いやつだよ。これ宝箱勝手に開けちゃっていいかな。ナイトデラックス。何ナイトデラックスって。君は。あら、いらっしゃい。私はポメラン。この家のお嬢様よ。あなたもパパのことかしら。パパは自殺なんでしょう。それでいいんじゃないの。それとも他殺だと保険金がもっといただけるのかしら。わかりませんね。じゃあ話すことはなくてよ。さよなら。これまた幸子さん話しかけない。あ、来た。ねえ、ケン、はい、今の人はいい人。悪い人。悪い人。みんな悪い人。やっぱりそうだと思ったわ。世の中は悪ばっかりですよ。唇の厚い人はいい人で、うん、薄い人は悪い人。そうでしょ。それはまた違うと思う。難しいですね。難しいよ。まあいっぱい経験積んで覚えるといいよ。あなたは。はい、この、ここの刀剣場の経営者のオーマン氏に雇われている弁護士でナターシャ。これなんか弁護士でナターシャとかなんか語尾に見えるな。私弁護士でナターシャみたいな。よろしくね。実は社長、3人のお子さんが揃いも揃って豚付きの浪費家なんで、豚じゃねえ札付きの浪費家なんで、心痛のあまりの自殺じゃないかって。困った噂よね。だからこの経営者のオーマンさんが殺された、死んだっていう話全然聞いてないんですけど。ここで、はい、来た。今の人はいい人、はい、悪い人。悪い人。中間は。あ、でもいい人っぽかったな今の人は割と。オーマンさんが死んだっていう情報全然聞かないままここ来ちゃったけど、違うのかな。まだここに来るべきじゃ。あ、なんかあるビンビン A。やべえな。ん？なんだよ、親父のことならリンダとかいう女に話したぜ。何度も同じ話をするほどこのビグル様は暇人じゃねえんだ。まあなんだな。そこのお嬢さんに一晩かけてゆっくりと。なめんなよ。融通の効かねえやつは出世しないぜ。出て行きな。二度と来るな。こいつ。あ。ねえ、ケン。悪い人。悪い人。そうなの？うん。勉強になったわ。何より。教えてくれてありがとう。とんでもない。でも結局リンダさんいねえな。オーマンさんが死んだっていう話全然どうでもいいんですけど今。刀剣場のオーマンさんが死んだことに、ん？リンダはオーマン氏の遺族に聞き込みをしていたらしい。あ、らしいね。どうやらミナゴの、教会から身投げしたオーマン氏。あ、そうなんだ。ミナゴの教会で投身自殺したっていうのオーマン氏なんだ。そのうちの一人。今回の惨殺事件、何それ。リンダの足取りがつかめるかもしれないし、剣もオーマン氏の遺族に一応会ってみたら。いや、もう会ってきたわ。何にも知らない状態で会ってきたわ。リンダのやつ人に骨折させといてごめんね。じゃあすまねえよな、それな。子供の時にもあいつの4の字固めで骨を折られたから、これで2度目だぜ。たまんねえよ。同じ女に2度もよ。ひどいな。じゃあどうしたらいいの。情報聞き込み一通りしたけど、留守電来るとかかな。とりあえずこの町には全然リンダさんらしき人は見当たらなかった。一通り見て回ったんですけど、とりあえずこの南エリア、ここうろうろしてみたいな。敵強いのかな。あ、留守電来た。オッケー。ちょっとこの辺にいる動物レベル高すぎて勝てる気がしないので、ちょっと戦わない。ちょっとうろうろしてみましたけど。誰じゃ。ケン。はい。今度はオズポート。オズポート。リンダは空港オフィスで職員と話し込んでいるらしい。空港オフィス。とにかく急行して踏んづかまえろ。はい。これ以上怪我人を出されちゃかなわんからな。たらい回しだな。ここでビシッと決められないと、お前一生リンダの尻に敷かれるぞ。うるさいな。毎回留守電の最後にその余計なアドバイスしてくるの何なの、この人。それもいいけどな。同棲として検討を祈る。以上だ。はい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 。じゃあオズポート行けばいいのね。はい、オズポートまた来ましたよ。とりあえず空港ホテルがどうのって言ってたな。ここで聞き込みをすればいいのかな。ちょっと誰かいないかな。カマー補佐官かな。また
ここでカマー補佐官と会話すると何かフラグが立ってるみたいな、フラグが立って会話が変わってるみたいな。たった1ヶ月の間にビースちゃんの町の教会で立て続けに3人身投げがあったそうじゃないか。つまんねえもんが流行るな。そのうちの1人がオーマンさん。え、カマー、あれカマー補佐官いなくなってる。お仕事か。忙しい人だな、連邦の人も。最近の司令官の行動で目立って変わったことなんてない、別にないけど、あえて言うなら隣のホテルに泊まってるカマー補佐官の部屋へよく行ってたことぐらいしかし、ぐらいしかないわね、うん、まさか自殺の原因は男同士の地上のもつれなんてことはないと信じたけどね。あ、誰か来た。ケン隊員ですね。やはりここにいらっしゃいましたか。はい。火球の用があるのでオズサットのシャトル発着場まで、来られた使徒、カマー補佐官からの要請です。オズサットのシャトル発着場。はあ、オズサット、オズサットって行ったことあるっけ。一刻を争います。すぐに3階の、射出センターからオズサットへ飛んでください。え、何それ、別の星。いや、オズサットって別の星じゃないよな。ちょ、まあまあ行くか。ここワープできるんだっけ、ここ乗ると。はい、オズサット1階。ここか。ようこそオズサットへ。ここか。な、すげえ怪しい、すげえ怪しいとこ初めて来たな。シナリオ A でも来なかったな、ここ。オズって書いてる。幼馴染の女を見送りに来てよ。言いたいことがいっぱいあったはずなのに、またなとしか言えなかった。まあ上出来かもな。まあそんなもんだ。いや、それより、カマー補佐官。カマー補佐官どこっすか。脱出シャトルにお乗りの方は階段降りと、搭乗口へ。お見送りのお客さんは正面の送迎デッキをお願いします。オズサットの射出なんたらに、シャトル射出なんたらに来られたしとか言ってたけど。あ、いた!遅いわけ。怖い。シャトル便を待たせてあるの。はい。あまり時間がないから、手短に話すわね。はい。実は、ミナゴの一連の事件の犯人がほぼ確定したの。ほう。犯行のパターンから本部のコンピューターが割り出したのよ。ほう。犯人は 92.3% の確率で。ほう。人形使い。人形使い。人形使いっていうか、そもそも他殺だったんだ。正体不明のプロの暗殺者よ。連邦の指名手配リストの中でも潮がつくほど大物らしいわよ。ひょっとしてヒュームとなんだっけ、アン、ヒュームとアンを殺したやつらかな。あのアリみたいな、特撮もののアリみたいな。カマホサカ、うん、早くご登場願います。ちょっと待って、見覚えある顔だな、あなた。分かってるわよ。何、そしてコンピューターの予想した人形使いの次のターゲットは、はい、38.8% の確率で、はい、カマーオサカ。あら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 、私、あらあらあら、でも大丈夫って思ったわ。そればっかだな。まさか人形使いも亜光速の宇宙船までは追ってこれないし、それに間もなく、うん、A クラスの賞金稼ぎがここへやってくるわ。人形使いのデータと一緒にね。ほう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 。発信まであと2分。はい。カマーオサカ、もうお席についてください。この人、声も幸子さんっぽいし。私に命令しないで。怖えわよ。カマー補佐官本気出したらさ、人形使いなんか余裕で倒せそうな気するけどな。何、幸子さんってクローン、ひょっとして。そうそう、銀座の潜伏先も分かったわよ。パラなんとか、パラサイドですかね。優秀。それよ、パラサイド、うん、覚えたわね、ケン。リンダはパラサイドね。はよはよ、もういいから宇宙船乗れよ、あんた。わかったから。パラサイド、わかってるわよ、おせっかいの子ね。やがましいな。もう一分しかありません。はい、はよ乗って、はよ乗って、お願いします。わかってるって。いや、怖い怖い、怖い怖い。最近の若い子たちは本当にうるさいわね。ハゲ散らかしてるこいつ。同じような顔して何度も同じことを言わないでくれる。
いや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 、あんたがシャキシャキしないからでしょ。さよならは言わないわよ。どうせまたすぐ来るから。怖いもこの人、怖いわ。さよなら。ん？さよなら？意味深だな。ちなみに今の人悪い人ですよ、幸子さん。なんか意味深だな、幸子さん。え？カマー補佐官死んじゃうのかな。若干の死亡フラグ立ってますけど、カマー補佐官。とりあえずこれでパラサイドに向かえばいいのかな。パラサイドってあれですよね、シナリオ A でヒュームがなんか休養を取っていた場所ですよね。さてじゃあパラサイド行ってきますか。ん？なんだ？もうシャトルは、もうシャトルは出ちゃいました。あー、私ったらまた遅刻。どうしていつもこうなんだろう。あなたは何者？え？何？あなたは何者よ。宇宙船が爆発したりするんじゃないので、遅れててよかったみたいな感じになるんじゃないの、この人。なんかもう死亡フラグ立ってるもんな、カマ補佐官。ん？ん？ほら見ろ、ほら見ろ、ほら見ろ。ほら見ろ。